今は自分は、横浜の街を歩きます。馬車道駅の近くですね。中堂牧場牛乳を250円買ってきました。美容成本。美容成本。おほっぺ、有機ヨーグルトで、これを飲んでみましょう。で、お母さんがさ、じゃあわーってなっちゃうからさ、でお父さんってあの子がファミペ。ファミペじゃないよ、ファミッペだよ。あ、なんだこれ。釣れたろ。久しぶりに釣った。あれだ、ベラか。これは。取れてないとこないの。録画してる。取れてるよ。これちっちゃいの釣れました。これも一人前にこう刃がついてるんでちっちゃいのね。釣れた。よいしょ、釣れた。釣れたよ。笹の葉ベラ、さっきと同じやつだね。しびれ。